こんばんは、辻本です。いざお布団に入って、よーし、寝るぞってなったタイミングで、日頃の悩みであったり、明日はこれやらなきゃなーとか、今日はこれができなかったなーとか、悶々と考えて、眠れなくなっちゃうことはありませんか？そんな時は、辻本と一緒に、認知シャッフル睡眠法を試してみましょう。聞き馴染みがないよって人のために説明します。これから僕がランダムでいろんなワードを言っていきます。それを聞いて、あなたは頭の中でそれを想像してみてください。それを繰り返し行っていくことで、論理的な思考ができなくなっていって、自然と入眠できるっていうのが認知シャッフル睡眠法です。例えば、僕がカレーと言ったら、カレーライスを想像してもいいし、レトルトのパウチだったり、お鍋いっぱいに入ったカレールーを想像しても大丈夫です。正解はないので、体の力を抜いて、リラックスして聞いてください。自由な発想で想像してみてください。それでは、始めます。カレー、猫、アイスクリーム、車、布団、コーヒー、雲、コーヒー、うさぎ、ペン、ぬいぐるみ、桜、おにぎり、雪だるま、映画館、イルカ、学校、キャベツ、電車、注射、
さみ、トンネル、スーツ、空、カメラ、チューリップ、たこ焼き、メガネ、消防車、キリン、シャワー、浮き輪、もみじ、本、包丁、枕、ちょうちん、貝殻、ペットボトル、横断歩道、ボール、帽子、新幹線、タオル、桃、歯ブラシ、
ろうそく、カラス、子供、ピアノ、ミシン、電話、ホットケーキ、ペンギン、マイク、そろばん、靴下、フライパン、船、ピアス、電球、地球儀、ライオン、プリン、着物、ギター、ひまわり、時計、椅子、サボテン、ドライヤー、エプロン、パソコン、鏡、レコード、クレヨン、ランドセル、
杖、たい焼き、滑り台、香水、ティッシュ、旗、トウモロコシ、こたつ、月、お酒、牛、りんご、漫画、目薬、リコーダー、テニス、鉛筆、卵、恐竜、星、ビーチサンダル、テント、洗濯機、畑、コイン、マスク、焚き火、水筒、風船、ブランコ、おやすみ。